皆さんこんにちは、武田塾の清水です。森田です。今回は多義語絶対やってについて取っていこうと思います。以前ですね、シスタン三章の壁っていう難単語に向けて覚えていく時のポイントを高田先生と取ったんですけど、コメントに多義語もやった方がいいですかと。シスタンでいう五章に当たる部分なんですけども、やった方がいいですか。やっぱり多義語は知っといた方がいいですよね、っていう風に思いますよね、はい、なんなら武田塾のルートだと三章とか四章とか難単語よりも優先的にやってもらうっていうような、ね、順番で実はやってたりすることもあるんですけども、多義語むずいのかむずくないのかよくわからないみたいな領域だし、多義語ってなんなんみたいな感じでもしかしたら受験生自体思ってるかもしれないんですけど、これについて今回語っていこうと思います。多義語っていうのは要はどんなやつなんでしたっけ。同じスペルだけれども意味が複数あるとかですね、はい、Right 正しいと右があったりとかですね、はいはいはい、Book とか中学レベルですか。予約するっていう意味とかそうですね、はい、だから本と予約するっていう風にスペル同じとか発音変わる時もあったりしますけどね、はい、ボウとバウとかですね、はい、あったりしますけど、スペル同じで意味が複数ある、うん、そしてそれがだいぶ違うよ。ここなんですよね、はい、例えばラン8種知らない人はさすがにいないと思うんですけど、はい、経営するっていうのは受験生だったら絶対しとかなきゃいけないと、ね、いうところに日本語的にはねもうだいぶ違う意味合いになっちゃってるのに、そうそうそう、なんで同じ英単語でその意味にできるのかっていうところを、うん、そのまま知ってるだけでも大体はね、はい、なんとかなったりはしますけども、問題出てくるときに昔はね共通語補充ってよくあったんで、そもそも多義語として知ってないと解けないよみたいなのがたくさん出てたんですけども、それ自体は減っているんですが、うん、それでもやっぱり出題されることはありますし、これと同じザットはどれですかとかってよくあるじゃないですか、うんうんうん、これと同じオーダーはどれですかとかっていうのがあったりとか、あとそもそも和訳問題でどの意味なのか判断しないといけないなっていうのがあったりしますね、はい、基本的にはやっぱりみんながよく一般的に知ってる訳だけだとそもそも英語長文読めないみたいなことが発生しているっていうのがやっぱ重要なポイントになるんですかね。だから難関大とかだと、例えばポピュラーって言ったら人気のある、はい、人気のですね、ポピュラーマガジンって出てきた時に人気のあるマガジンなんだって思ったら、大衆誌って言って悪い意味で出てきたりとかするわけですね。ネガティブな意味で出てきたりとかすることあったりするわけですね。でそういう時に読めない、けなして書いてあるのになんでここでいきなり良くなってんの。古文単語みたいですね。ちょうどさっき伊藤先生と古文単語の話してたんですけど、はい、イミジとか確かに、あ、イミジめっちゃ悪いとめっちゃいいの両方の意味あったりしますよ、はい、そんなニュアンスなんですかね。そうですね、日本語でもねやばいとかありますから普通に、はい、いい意味も悪い意味ってね、適当とかもね両方いい意味、うん、悪い意味あるんですけど、意味ってたくさん生まれてくるものなので、はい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 、一応認知意味論ですね、私専門が、はい、そんな領域があるんですね、はい、使う文脈によって適切な訳が変わるよねっていうのが、はい、多義語が訳が違うように見えてしまうってことですかね、うん、さっきのラン経営するっていうのもじゃあ根本戻れば同じではあったりするんですか。これはつなげやすいと思いますね、はいはい、ランっていうのは動く動かすなんで、うんうん、足動かして走るですし、はいはい、その会社を動かせば経営するですし、はいはい、マシンを動かすとかね、そういうことでも機械をねこう動かす時にもランって使いますからね。確かに会社を走らせるって言っても通じなくもないかもしれないですね。そうそうそう、血がこう系統として流れてるなんていうのもそうですね、こう血が動いて、確かに確かに川が流れてるとかもそんなんでしたっけ。そうですね、ランって言えますね、はい、あれはなんかなんか地上を川が走ってるようなみたいなイメージですかね動いてるっていうイメージをあー水がランしてるみたいな。そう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 、簡単な単語で例えて、まあ、この辺知らない受験生だとちょっとやばいかもしれないですけど、例えばこういう多義語とかが受験生だったら知っててほしいなとかありますか。いっぱいありますけどね、ボーダーって言っていくつ意味が浮かぶかとかですかね、はい、いくつ浮かんだら受験生としてはバッチリですか。6個ぐらい。6個。確かにシスタンの多義語のところとかも多いやつ 5,6 個あったりするやつあって、ミニマルフレーズがないと特定できないみたいなのがあったりしますけど、ちなみにボーダーって、まあ、整理整頓秩序とかで命令注文ですね。これが一番わかりやすいかな。そうですね、命令する注文するを足せばこれで6個ですかね。もうすぐにちゃんと並んでいる、整理整頓されているから、そこに秩序が生まれるよ、そこに順序が生まれる、順序っていうのもありますね、オーダーには。順序があるってことは上と下があるんだから、上から下に注文が行ったり上から下に命令が行ったりとかっていう風につなげてパッと覚えられる。根本一緒なんだけどそれどう略しちゃうとちょっとその文脈だとさすがに日本語おかしいよみたいな風になっちゃうのを、こうパターン化分裂していくよねみたいなのを覚えておくといいと。ちなみにこの多義語って英単語としては1個なわけじゃないですか、はい、暗記テストみたいなのするときって、はいはい、通常武田塾だったらまずは一語一訳で覚えてってねっていう風にやるんですけど、多義語の勉強しようってなったら一語六訳覚えたいものだったらもう一語につき6個訳言って OK みたいな感じにした方がいいです、ね、まあそういったイメージを持っていれば6個覚えてバーッと言えるっていうのもあるんですけど、これむずい人もいっぱいいますよね。1で6出す練習みたいなのはどうなんだみたいなね、ありますけど、でそういう時にはやっぱ熟語と同じで文脈つけてやるとか、うんうんうん、フレーズにしてやるとかですね、うんうん、そういう風にしてやるっていうのも重要です。そうですね、下のミニマルフレーズっていうところは本当に優秀だなっていうところが、はい、もう多義語の章がもう一番なんか発揮してるなっていう風に思いますね、はい、アルファベリカをオーダーにしてアルファベット順でちゃんと覚えるとかですね、うんうんうん、Place an order 注文するとかですね、うん、そういう風にくっつけて覚えるとかっていうですね、はいはい、ちなみにオーダー以外だとどうでしょう。タームとか期間みたいな感じ、はいはいね、一般的には知ってますかね。いっぱいありますねこれもね。何個あるんですか今度。いやこれも難し
しいな。どこまでで区切るかによったらまた6個とか出てきちゃうね、これも、はいはい、細かく分けなければ3つ4つでもいいんですけどとかあります、ね、どんな用語ですか。タームのイメージこれです、もういつも言うんですけど、期間みたいな感じ、ね、このイメージで期間、はい、学校だったら学期、学期ですね。そこで働いてる人は任期ですね、はい、これね、こことここの間でしか通じない、そう、間ってイメージもそうですね、間でしか通じないから専門用語です、ね、この2つの間柄って意味がありますね、はいはい、女に何タームスとかってありますから。あとは契約するとき の契約条件ですね、2人が契約するときの契約条件なんていうのもあったりしますね。こういうのが他人語として勉強してなくて長文で役見たとき、なんでそんな役になるのみたいなっていうときは、元の意味は近いんだけどその文脈で言うとこうだよねっていうことが気づいて、あれこの、この単語どっちだよ、何の役だっけみたいになりやすいところでもあるかもしれないですね。ボードとかありますね、スケボーのボード、あ、そうですよ、スケートボードですね、はい、ボードは板ですから、板からいっぱい派生してますよね、はい、ボードオブディレクターズとかね、役員、板と役員に何の関係があるんですか。いや、これはまさに半沢直樹をいつもイメージしろって言うんですけど、半沢直樹最終回ですね、大和田が土下座するとこですけど、あそこにこう役員いっぱいいるじゃないですか、はい、でっかいテーブルありますね、でっかいのありますね、はい、あれ板ですね。なるほど、同じ板を囲んでるメンバーで役員だと。そうなんです、これかこれだそう、映ってないけどこれこれです。あとだから乗り込むがあるわけじゃないですか、ゲロンの意味ですね、いわゆるバスとか船とか飛行機とか乗り込むっていうですね、はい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 、あれ船の歌です、そこに乗っかるっていう意味から来てますからね。ボードメンバーで多分役員の人たちっていうよりかは板っていうイメージを印象覚えておいた方が一発で理解しやすいっていうところですね。板から来てるんですよね。という感じで、なんでその役みたいなのがね、結構ね簡単な単語なのにが多いですよね、うん、っていうところが多義語なので、資産持ってる人は墓所絶対やってください。やらないと結構資産をやってる意味がだいぶね薄れちゃうところはあったりするかなと思う。赤シートとかで隠して、あ、この文脈だったらこの役っていうすぐに言えるようにしてほしいと。問題はこう資産持ってない人なんですよね。タギ語がついてるいわゆる有名なこの参考書ってシストンだけかな、基本的にはターゲットとかついてないですからね、うん、ターゲット派の人からタギ語だけのために資産やった方がいいんですかみたいなどうしましょう、どうでしょう単語帳というよりかは文法系の参考書でやるっていうことが手段の一つとしてはあると、はい、ネクステヴィンテージスクランブル系とかの語彙ですかね、タギ語っていうところでやっていくか、あとは切り分けてありますけど品質問題ポラリスの中に多義語があったりしますので、はい、ここで勉強していくのもありなのかなと、うん、これわざわざ買うかどうかですよね。ネットでも見れますからね、まあ、確かに多義語一覧とか調べるじゃないですかね、っていうので基本的なのにさらっていくとかはありかなと思うんですけど、なんでこの単語この役になるんだろうって困るのが長文の中とかで多い人とか、ぶっちゃけそういうのを中高とかで取りこぼしてきた人とかはそういうのやるのはありかもしれないですね。シスターの誤書だけやるのもありなのかな、場合によってはってところですね。ということでですね、何単語何単語ってみんな行くと思うんですけど、何単語より多分この辺分からない方が多分支障がある場合が結構あったりするので、ぜひですね多義語まだ全然対策してなかった人は参考にしてみてください。今回は以上です。高田先生、はい、武田塾の無料受験相談ってどんな話するんですか。受験生のみんなが抱えてる悩みを武田塾のスタッフが解決に導いていきます。今の勉強法のまずい部分だとか、それを無料で全部あなたに教えますよ。今から勉強を始めた高1高2生も、うん、焦ってる受験生も、うん、ぜひ来てほしいですね。詳細は概要欄をご覧ください。